旅クラブ。この番組はジャンボツアーズの提供でお送りします。サワリーカー、サワリーカー、はい、タイが、タイですよ。10月4日、うん、文字通り沖縄から最速、お朝出てその日の10時20分ですよ。嬉しい。着くっていう、まず一コースはですね、買い物とかいろんな目的を持ってタイのって言ったらもう5回私10回目とかリピーターの方も多いんですね、はい、その方のために半日だけ市内観光はついて残り3日間すべて自由に作っていただくコース、ーロイヤルオーキッドシェラトンホテルエンドタワーズの、こちらはプレミアムデラックスツインルームに来ています。今回のツアーでは皆さん方ここのホテルに泊まっていただいて、すべてこの素晴らしいリバービューのお部屋で過ごしていただくようにご用意しました。楽しんでください。朝食はもちろん皆さんシェラトンですよ。あんだけのメニュー、しかも麺料理だけで4種類ぐらいあります、卵料理もオムレツからサニーサイドアップ全てのもの揃っております。ブッフェはインターナショナルブッフェで、テラス側、テラスに面したクーラーの効いたインサイド、はい、アップステアーズの方で200、席ぐらいあるフロアと、いろんな3つのカテゴリーからご朝食をちょっと、チャープレーガーのそよ風になびきながら食べるのは、ほとんど方欧米人の方が多いんですが、我々日本人もそういうのを1回ぐらい経験しましょう。いいじゃないですか、はい、うん、そしてもちろん花の都チェンマイに行くコースもおすすめですね、うん、タイの三大王朝、うん、チェンマイ、アユタヤ王朝、現在のバンコク王朝という三大王朝を巡るコース、チェンマイに昼間訪れました。このようにですね、たくさんの地元の方たちが食べているローカルのレストランに連れてきていただいて、これ皆さん見てください、チェンマイ名物のカレーラーメンだそうです。僕は今日の昼は、牛肉味をちょっとトライしてみようと思って食べました。なんといっても魅力が30バーツ計算していただいて、高めに行っても100円弱ぐらいで食べれます。ぜひトライしてください。そして最後もう一個コースはですね、バンコクには寄らないというのは、バンコクに私たちはもう何回も来たよという方のために、うん、花の楽園チェンマイと、うん、タイ最北の地、タイの最北部ですから、はい、ちょうど左側にミャンマー、はい、そして上がラオス、うん、ドイメーサロンとい う橋を越えていくと、そこにはもう、ラオスの国境の中にあって、はい、うん、そのラオスの国も見ていただいたり、そしてパオ族の要は首長族ですね、はい、あのリンクをいっぱい重ねていって首が長くなる、ね、パオ族の舞踊のところも見に行ったり、ムラムラも行ったり、はい、嬉しいな。そういうバンコク、10月4日から5日間なんですけれども、タイ国際航空でぜひ微笑みの国バンコクに皆さんご案内します。行きましょう。この番組はジャンボツアーズの提供でお送りしました。また来週、次回はこの続きで、タイとシンガポールのコース、そしてミャンマーをたっぷり、そしてラオスたっぷりという、ぜひ見逃さないでください。お見逃しなく。